はい、こんにちは、楽しんです。いつもご視聴コメントありがとうございます。今日も楽しんチャンネル楽しんでいきましょう。いやー、竹やぶが悲惨なことになってますよ。やりたくないな、これ。ほんとひどいですよ。最後にですね、それを見せたいと思います。全然、あんなに綺麗だったのに、全然綺麗じゃないです。で、見てください、こうやって台風で倒れた竹とかがやっぱり放置しているので、この部分を片付けていこうと思います。で、今度月ちゃんが掘った切り株がまだ置いてあるんで、それをここに置きたいと思います。ということで、私が使っている動画概要欄に書いてます。気になる方は見てください。では、もしよろしければ高評価、チャンネル登録の方よろしくお願いします。では今日も一日楽しんでいきましょう。よし、これ行きましょうか。
奥行きましょう。こんなところにヘビの抜け殻がありますね。最近多いな、ほんとヘビが。結構今年は見ましたね。この多分竹の中にもいっぱいいるんでしょうね。
蜂がいますね。スズメバチがずっと飛んでます。昨日ですね、狩りをするおじちゃんがいるんですけど、その方のちょっと家で話を1時間ぐらいしたんですけど、やっぱ今の時期蜂は結構凶暴化してるらしくて注意した方がいいって言ってましたね。服のスースーする匂いとか、あと汗、あと子供の高い声、ああいうのにすごく反応するらしくて気をつけた方がいいって教えてもらいました。というかここはもう通れるようになりましたね。じゃあちょっと今の現状を見てみましょうか。はい、ここはまた通れるようになりました。でも結構もう台風で崩れてますね。この辺とかも止めてあったんですけど、もうこんな感じでぐちゃぐちゃっと倒れてきてます。ここもですね。しょうがないですね。この前の台風は本当すごかったんで。何箇所か割れてる竹があります。よいしょ。あとはですね、ここもですね、せっかくきれいにしたのにこんな風に倒れてます。もう上がすごいぐちゃぐちゃってなってますよね。だから相当こう巻いたんでしょうね、風が。
この辺もでかいのが倒れてますもんね。でここは家の屋根のトタンが外れてました。あともう見てください、ここ崩れてますよ。もう上がないですもんね。あのトタンどこ行ったんだろうと竹やぶもひどいことになってます。こんな感じですね。倒れてますよね。いやーひどいな本当に。僕はあんまり見たくないですね。というかもうここから先行けないですもんね。今こんな感じです。また大変ですね。はい終わりました。久しぶりに竹切りしたんですけど疲れましたね。いや最近ずっと倒れた倒木ばっかり切ってたんで、やっぱりちょっとしないだけで結構疲れますよね。はいということで今日は終わってまた明日作業していこうかなということで、もしよろしければ高評価チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ではまた明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。